し。ゾロ、お前いつも甲板でうたた寝してっから風邪でもひいたんじゃねえのか？俺は怪我以外病気したことはねえ。そういや、俺も頭が痛くなったことなんかだよな。俺が大剣豪になるなんて噂誰がしているのか。なるほどね。おい、誰か私の噂をしてるわ。まったくいい女は罪よね。いつも誰かに噂されて。